頭マジでね、何にもないの。もうもし道路の向こうにクマおったらどうしようかなっていうの。うお、むっちゃ霧。リアルやな。これ冬死にまくったやろうね、ここで。いや、多分来ないっすね。多分もう北海道来ないっす。いや、じゃあ気をつけ。ありがとうございます。ありがとうございました。北海道もし来たら優先的に行きます。ぜひぜひ。ぜひぜひ。ガコッパおすすめやな。洗濯機と乾燥機使って今100円やで。赤字やろ。乾燥機なんか1回使えば100円超えんのに、使われれば使われるほど赤字よ。超商売下手なオーナーやった。これオーナーはね、札幌出身のバイク乗りでもうずーっとバイクで旅をし続けていて、ここ西横っぺ村って言うんやけど、そのキャンプ場に頻繁に通ってたらしい。顔覚えられて、なんかキャンプ場管理しないかみたいな話から、いつの間にかあの学校を管理してるみたいな。なんか旅人ってやっぱそういうゴール行くんやな。ニセコのオーナーもそうやったけどさ、旅人ってやっぱゲストハウス開いていくっていうのが終着点なのかなっていう気がしてる。多分ね、洗濯機とか値段上がるやろうけど、ゲストハウスとしてはかなりレベルが高いと。これね、Google マップでゲストハウスって検索して初めてね、何にもない場所として表示されんねん。そこに電話してやっと予約が取れるみたいな感じ。楽天とかジャランとかアゴダとかそういうのにも載ってないから、マジで奇跡やな、ここ来れたんは。でね、もうね、俺これからさ、道東へ行くのよ。道東へ行くんやけどさ、本日の工程がね、ちょっとやばいよ、これは。前代未聞の工程を今辿ってるからね。今日はね、今、ここ見てわかる 6.3 キロってなってるでしょ。これね、最終的に706.3 キロになる予定やから。やばいよ、これ。今日の工程が、サロマ湖、網走刑務所、北19号天に続く道、そして知床横断道路。まだあるよ、まだあるよ。野付半島はね、この5本立てとなっております。はい、このね、大自然もうね、道東マジでね、何にもないの。もう、うんざりしてる俺は。道東の宿の取りにくさとか、あと、熊の恐怖とか、正直ね、期待よりも不安の方がはるかに上回ってるけど、でも行かざるを得ないから、行きます。そして、全行程が、おそらくね、700キロ。で、走行時間7時間ぐらいになる予定で、完全にもう前代未聞っていうかね、今ね、まだ朝の9時10分やね。すごくない？このツーリングの中で一番朝が早いわ。いけるかな？だからね、今日宿取ってないね。どこまで行けるかわからんから。道東やばいで。蒸しチーズパンでさ、ちょっと北海道可愛いなみたいな、親しみあるなみたいな感じで思ってるけど、あれね、もっとね、なんか毒々しい色にした方がいいよ。北海道なんか来るなっていう警告のサインにした方がいい。道東はマジでやばい。でもね、日が出てる時間が長いね。7時半までは余裕で日が出てるから、だから網走刑務所足早に去ってやな。そうしないとスケジュールが間に合わんのよ。あんまりにも北海道は広すぎてえぐい。北海道の右の滑り台やばい。あっこほんまやばいわ。とりあえず今滑り台まで向かってるから、幸いね、天気が晴れと、晴れの日を選んで走ってるから晴れなんやけど、ただね、一個不安なのが知床横断道路やねんな。これ世界有数のヒグマの生息地らしくて、世界遺産登録されちゃったでしょ。お客さんいっぱい来るでしょ。ヒグマいるでしょ。車から餌与えるでしょ。クマがね、人を見るとね、餌もらえるもんやと思って寄ってくんねんで。これバイクやん。ガッチーンって行かれたら終わりやからね。爪でガッチーンもそうやし、歯でガッチーンもそうやし、掴まれたら終わりやね。だからね、もし道路の向こうにクマおったらどうしようかなっていうのずーっと昨日考えててんけど、対処法がないね。背中向けんなぐらいしかない。俺も GoPro に残しとくから、何かあったら公開してくれ。これをダイイングメッセージや。これは知床横断道路に行くかどうか正直ね、むっちゃ迷ってる。俺こんなところで死にたくない。嫌な死に方コンテストみたいなのがあったらね、もうエントリーナンバー1クマの餌やわ。もうそのままぶっちぎりで優勝でしょ。クマの餌なんか絶対嫌や。それやったらまだビルから飛び降りるとか、地震で瓦礫の下で即死するとかの方がはるかにマシよ。クマの餌とかクマのうんこになるってことやからね、それ。そしてそのうんこが虫に分解されて、虫が鳥に食われて、俺は天に舞うよ。俺将来鳥になるんだ。人間界のしがらみから解放されるんだ。知床横断道路迷うな。ここクリアしないと北海道来た意味がないから頑張れ俺。クマに関してはね、もう取れ高一切無視でいきます。クマおったみたいな、ちょっとここで泳がしといたろみたいな、そういうのはね、もう絶対しないんで。
はい、北海道右側の滑り台のところまで来たんやけどね、ものすごい霧やな。どうした？すごいな、この霧。向こうの方むっちゃ晴れてたのに、しかもね、すっごい寒い。ものすごいんやけど、霧。何これ？すごいな、これ。うお、むっちゃ霧。おい、聞いてた話と違う。天気予報では今日晴れやねん。やめろ、こういうの。霧晴れたー。はい、サロマ湖でございます。サロマ湖はね、なんかもともと海やったらしいね。自然に砂が壁を作って湖になった不思議な湖で、大きさが日本で3番目か。サロマ湖に到着をいたしましたが、なんやろ、今日は霧が多いな。サロマ湖広いからしばらく走りながら眺めるか。霧晴れるこれ。はい、サロマ湖。はい、サロマ湖。何も見えんわ。博物館網走監獄、しっかりと観光地化されてるね。28日目。はい、網走監獄到着。綺麗やな。随分綺麗やね。ようこそ網走監獄へ。一応見とくけど、そんな見るほどのもんなんかな、ここは。監獄入り口。正門。わあ、遠い。ここか。収納されてたの。客室と浴室離れすぎやな。歴史館、刑務所裏門、味噌醤油蔵。行きましょう。小学生でお願いします。えらい身長低いな。ぽいぽい。宴会人待合室。結構きっちり作ってあるな。看守控え室。旧庁舎。リアルやな。佐藤網走監獄の創始者ってこと？意外にのどかやな。刑務所に抱いてたイメージと全然違う。今日あ、すごい。ああ、そういうこと。祈りを捧げる空間ってことか。うわ、スタンプ押せるやん。へえ。なるほど。浴場。刑務所では皮膚病などが流行しやすく、浴場は欠かせない施設。暗っ。おお、簡素やな。うわあ、これはすごい。流れ作業ってことか。ここで服を脱いでロッカーに置いて、で、こう行くと。で、層が2つあるってことは、2回使って向こうの水の方が綺麗ってこと？ずーっと見られてるってことね。で、向こう出終わったら、こっちに戻ってきて、ロッカーで服を取ると。両側から行けるようになってんな。で、こう出ると。出口はそしたらこっちかな。ああ、こういうことか。やろうな、多分。用具入れ。開くの？ルーター？毎日囚人を入浴せしむと定められてたけど、実際には1ヶ月に5回前後か。1ヶ月5回はきついな。本家本元囚人棟ですね。ちょっとウィキっとくか、網走。せっかくやし。刑期10年以下の受刑者の短期収容を目的とする刑事施設。日本最北端の刑務所。明治維新後の日本は内乱による国事犯や政治犯が続出したため、監獄は過剰拘禁となっていた。なるほど。北海道開拓のために囚人を労働者にしてたのね。1881年頃からあるのか、ここは。お、これが客室か。客室を見よう。中央見張り。放射線状に作られてるから、ここから全方向が見渡せるようになってんな。心なしか臭いな。独居房総数80房。80人しか収容できないのここ。意外と少ないな。俺が泊まってるゲストハウスの方が収容できるやろ。あら、これ天井が無駄に広いな。こんなに天井広いの？俺が泊まってるゲストハウスやったらこの部屋に4人入るわ。6人いけるかもな。トイレ？いやー、ちょっと見たい。これはひどいな。っていうか無駄に広いな、マジで。無駄に広いな。一人やろ。無駄に広いな、これ。しかも隣のやつとむっちゃ近いやん。棚はあるんや。棚に置くもんないやろ。いいか。はい。スペースが広い一人当たりの倍収納できるわ。お風呂もっと広くしたらいいのにね。ここが空いてる意味がわからん。寒いやろな。1890年やって。これ冬死にまくったやろうね。ここで。投資やな。だってこんなんもう隙間風とかそういう話じゃないよね。エアコンもないでしょ、その時代。ここマイナス30度にはなるやろな。ドアの分厚さがすごいな。すっげえ。古いな。囚人たちの手垢にまみれてる。レンガ造り独居房。規則を守らない者には食事の量を減らし、一定の期間生活させる罰がありましたと。窓のない真っ暗な。
生活は受刑者にとって大変辛い生活でしたですって。すごっ、真っ暗なんやマジで。こんだけ綺麗に残ってるのもすごいな。これはちゃんと光は入るんや。ひろしです。はい、網走ゲームショー終了ということで、なかなか面白かったね。明治維新的な急に新しい政府が誕生したから、それに反発した各地の有力者が政府の転覆を狙ってあれか犯罪を起こしていったのか。当時は政府なんかなかったからさ、なんやお前と、俺は認めんぞ、俺の方がすごいやろみたいなやつはいっぱいおったやろ当時は。今でいうテロリストみたいな人たちがいろんな犯罪を起こしたのを収納したのが網走刑務所と。まあ怖かったでしょうね、網走は。網走だけはやめてくれって感じやったやろうね。また天理教か、すげえな。冬場死にまくってるやろうな。でもそこへ行って、しかも当時まだあんまり開拓がなされていなかった北海道のまあ今も開拓なされてないけどね、これもう終わった感出してるけど全然やでこれ。でそういう囚人たちをただ働きをさせたと。日本のパワーバランスが変わる激動の時代を支えた施設。それにしても囚人の部屋天井高すぎ。なんなんあの開放感は。デザイナーズマンションかと思ったわ。あれもっと天井低くして2階建てにしたら倍収納できたのにな。はい、で次北19号や。もう忙しいねこっちは。天に続く道北19号と25キロぐらい直線で道が続いてるところらしくって、まあすごいということなんで、もうウェブ上で散々写真は見てるけどね、超有名なところやから。